ついにプロ野球ファンの待ちに待った開幕戦が行われます東京ドームです。セ・リーグ公式戦、読売ジャイアンツ対広島東洋カープの1回戦です。今シーズンの解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人、実況は三橋大輔でお伝えしていきます。お二人どうぞよろしくお願いします。よろしくお願いします。さあ西さん、開幕ということで球場の緊張感、この放送席まで伝わってきますね。いや本当ですね、お客さんもね非常に緊張気味の表情ですよね。ファンもワクワクする開幕ゲーム、まもなくスタートです。まずはジャイアンツのエース宇都宮がマウンドに登りました。今日は相手打線にどんなボールを投げ込んでいくんでしょうか。カープの攻撃、バッターボックスは1番ルイス。大きな変化球持ってきました。得意のボールでストライクを取りました。落ちる球、見逃してストライクです。2ストライクを先に取っています。外への変化球は決まりません。ファウルになります。打ちました。取ってワンアウトです。バッターボックスは2番菊池。まずは先頭バッターを打ち取っています。打ちました。センターが取りました。2アウトです。3番バッター丸。ツーアウトランナーありません。初球ボール、膝元へ持ってきました。落ちるボールはこれは外れています。見送っています。低め振ってくれればというようなボールでしたが見送っています。3ボール2ストライクです。打ちました。一塁アウト、スリーアウトです。三者凡退に終わっています。1回の表カープ無得点です。西さん、長いシーズン怪我などもありますから、年間通してベストオーダーが組めるかどうかっていうのは大事ですよね。いや、そうですね、それを含めてが、チーム作りですからね。そのあたり監督の采配にも注目が集まります。マウンド上前田、やはり大事な立ち上がりに向けて入念な投球練習が行われています。そしてキャッチャーは石原、今日のカープバッテリーです。
ジャイアンツ初回の攻撃になります。バッターボックスには1番長野。空振りです。引っ張った、アウト、ワンアウトです。バッターボックス亀井。まずは先頭バッターを打ち取っています。インサイド詰まりました。レフト掴んでツーアウト。バッターボックスは3番坂本。ツーアウトランナーありません。いいところへ決めてきます。ストライクです。空振りになります。2ストライクと2球で追い込んでいます。インコースへのシュート決まりません。見逃し三振。スリーアウトチェンジ。三者凡退に終わっています。1回終わりました。0対0、ジャイアンツ無得点です。2回表に入ります。カープの攻撃。バッターボックスには4番キラ。最初は変化球できました。ボールになります。膝元へ持ってきました。外への変化球外れました。引っ張った。ファースト取って自らベースを踏んでいます。バッターボックスには5番松山。ワンアウトランナーありません。初球空振りです。
軸になります。2球で追い込まれました。ファウルになります。低めの変化球は外れました。打ちました。ツーアウトになりました。バッターボックスは6番そよぎ。ツーアウトランナーありません。初球空振りです。アウトコースへ決めました。2球で追い込んできました。打ちました。一塁アウトで3アウトチェンジです。三者凡退に終わっています。2回の表終わって0対0カープ無得点です。2回裏に入ります。ジャイアンツの攻撃になります。4番バッター阿部。さあ西さん、各バッターはまず早く1本ヒットを打ちたいという気持ち強いでしょうね。そうですね、ヒットね出るまではやっぱり不安なのでね、まあ、なるべく早く出したいですよね。本当にそうですよね。膝元決まった。ノーボールツーストライクと追い込まれています。これは大きく外れています。際どいコースには投げ込んでいます。引っ張った。アウト、ワンアウト。5番バッター村田。西さん、ここはどんなバッティングをしてきますかね。まあ守備陣はね、引っ張ることを警戒した方がいいですね。初球空振りです。変化球タイミング合いません。2球で追い込んできました。
叩きするバッティング、アウト、ツーアウト。バッターボックス、ロペス。初球ボール、高めに決まりました。バッターから遠いところ空振りになります。ワンボールツーストライクと追い込みました。引っ張った、一塁アウト、スリーアウトです。三者凡退に終わっています。2回終わって0対0、ジャイアンツ無得点です。その間を動かず椅子につかまるなどして安全な姿勢をとってください。大きな揺れが予測され3回に入ります。7番から始まるカープの攻撃です。バッターボックス堂林、打ちました。一塁送球アウト、ワンアウトです。まだ走者を許していません。初球これは大きな変化球、低めの変化球は決まりません。低いところへ決めてきました。ワンボールツーストライク。見送っています。ボール、アウトコース打ちました。セカンドうまくさばいて、おっと送球がそれた、ツーアウトになりました。バッターは9番前田、ツーアウトになっています。初球空振りです。インコース変化球決まりません。落ちる球、見逃してストライクです。ワンボールツーストライクです。
変化球外れました。変化球入りません。スリーボールツーストライクとフルカウントとなりました。このボールは外れてフォアボール。ツーアウトから先制のランナーを出していきます。1番バッタールイス。ツーアウトランナー1塁です。最初は変化球できました。外のボール。速いボール膝元決まってストライク。ワンボールツーストライク。外、これは外れていきます。これは大きく外れています。スリーボールツーストライクフルカウントになっています。見逃して三振になります。スリーアウトチェンジ。ランナー出ましたがカープ得点はありませんでした。3回の表終わって0対0カープ無得点です。3回の裏に入ります。7番から始まるジャイアンツの攻撃です。バッターは7番ウォーカー。初球打ち掘ってワンアウトです。ご覧いただきましょう。見事な守備を見せてくれました。ファインプレー。まずは先頭バッターを打ち取っています。初球打ち、セカンドライナーです。打席には9番バッター宇都宮。2球でアウト、あっという間に2アウトです。初球ボール。2球目打ちました。ライト下がっていく、下がっていく、ワンバウンドヒットになりました。ようやく初めてのランナーが出ました。ツーベースヒット、ツーアウトからランナー出ました。ジャイアンツです。ツーアウトランナー2塁。打順は1番に帰ります。バッター長野。0対0先制チャンスのジャイアンツ。力強いボールです。この球は、外れました。
変化球にバットが空を切ります。ワンボールツーストライクと追い込んでいます。さあどのように料理していくか。打ちました。あっと弾いた。ボールを拾って一塁アウトで3アウトチェンジです。先制のチャンスがあったジャイアンツですが、そのチャンスを潰しました。3回終わって0対0。ジャイアンツ無得点です。回は4回の表に入っています。カープの攻撃になります。打順は2番菊池。小宮山さん、ここまでの展開ですが、さすが開幕投手同士の投げ合いといったところですね。まあ、そうですね。独特のその緊張感のある中でエース同士フルスイングしました。まだヒットを許していません。まず変化球決まってワンストライク。打ちました。ヒットになった。ヒットになる。チーム初安打が出ました。今のバッティング、西さんご覧になっていかがですか。まあ、素晴らしいバットコントロールですね。バッターボックスは4番キラ。ヒットでランナー1塁になっています。打ちました。セカンド送球、セカンドフォースアウト、1塁転送はアウト。ダブルプレー、一気に3アウトチェンジになりました。この回ランナー出ましたが、結局3人で攻撃を終えています。4回の表終わって0対0。カープ無得点です。ジャイアンツ4回裏の攻撃になります。バッターボックスには2番亀井。アウトコース打ちました。セカンドうまくさばいてアウト。ワンアウトです。初球空振りです。打ちました。わずかに右に切りました。ファールボール。打ちました。ここもファールです。空振り三振。ツーアウトになっています。バッターボックス阿部。2アウトランナーありません。このストレートには力があります。これは手が出ないか。ストライクを取ります。ストライクを先行させていきます。追い込みました。
これは大きく外れています。ここは見ます。三振。この回結局3人で攻撃を終えています。三者凡退に終わっています。4回終わって0対0、ジャイアンツ無得点です。5回に入ります。カープの攻撃、バッターボックスは5番松山。最初は変化球できました。高め際どいがボールになります。次のボールがまだ50球目です。バットに当たりません。引っ張った。高いバウンド、アウト、ワンアウト。バッターは6番そよぎ。まずは先頭バッターを打ち取っています。引っ張った。弾き返した打球はレフトへ。レフトが取りました。ツーアウトです。打席には7番バッター堂林。ツーアウトランナーありません。インサイド落ちました。ワンバウンドヒットになりました。ツーアウトながら先制のランナーが塁に出ます。積極的にファーストストライクから打っていきました。バッターボックスは8番石原。ヒットでランナーを一塁に置いています。いいところへ決めてきます。ストライクです。見逃せばボールでしょうか。しかしバットが回りました。いいテンポで追い込んでますよね。簡単に追い込んでいます。打ちました。高く上がりました。構えました。最後はファールグラウンドで掴んで3アウトです。あっという間に攻撃が終わりました。ランナー出ましたがカープ得点はありませんでした。5回の表終わって0対0、カープ無得点です。5回の裏ジャイアンツの攻撃、バッターボックス村田。まずは見送りました。
わずかに外、ボールになります。何か別の球種を待っていたかのようなタイミングの取り方でした。高め打ちました。切れていきます。ファウル。これは見送ってボール。打ちました。センターへ打球伸びる。センターが取りました。には6番バッターロペス。まずはワンアウトにしています。初球空振りです。いいところに持ってきましたが外れます。インコース決まった。ワンボールツーストライクと追い込んでいます。打ちました。セカンドうまくさばいてアウト。ツーアウト。打順は7番ウォーカー。ツーアウトランナーありません。これは外れています。球数もそれほど多くありません。緩いボールしっかりと見極めました。外のボール球に手が出ました。アウトコースストライク。追い込みました。これは大きく外れています。三振。ナイスピッチング。この回3人でピシャリと抑えています。三者凡退に終わっています。5回終わって0対0、ジャイアンツ無得点です。
配球表をご覧いただいています。今日はストレート変化球ともにバランスよく投げています。セリーグ開幕戦は6回の表に入ります。カープの攻撃になります。ピッチャーからの打順になります。最初の打席はフォアボールです。初球は大きな変化球、ボールになります。高めのボール、ライトが取りました。ここで監督動きました。代打を送るようです。バッター広瀬。西さん、この場面いかがご覧になりますか。まあ、そうですね、まあ、ここはね結果を出してもらいたいですね。マウンドは先発ピッチャー宇都宮。来ると分かっていても打てないボールです。打ちました。ツーアウトになりました。バッターは2番菊池。今日はまだヒットがありません。この回はあっという間にツーアウトです。最初は変化球できました。弾き返した打球はセンターへ。最後はセンターフライ、掴んで3アウトです。三者凡退に終わっています。6回の表終わって0対0、カープ無得点です。配球表をご覧いただいています。今日はストレート変化球ともにバランスよく投げています。ここで代打です。バッター矢野。西さん、この場面いかがご覧になりますか。まあ、ここはねしっかり守りたいですよ。コーナーにこの速球が決まります。見送ります。アウトコース打ちました。取ってワンアウトです。打順は9番宇都宮。今日は第1打席にヒットを放っています。まずは先頭バッターを打ち取っています。初球ボール、
外決まった。ワンボールツーストライクです。打ちました。上がりすぎました。センター掴んでツーアウト。バッターボックスは1番長野。今日はまだヒットがありません。ツーアウトランナーありません。速いボールがコーナーに決まります。引っ張った。一塁アウトでスリーアウトチェンジです。三者凡退に終わっています。6回終了0対0、ジャイアンツ無得点です。守備が変わります。7回の表カープ、打順よくこの回はクリーンナップから始まります。バッターボックス丸、先ほどの打席でヒットを放っています。小宮山さん、まさに開幕戦という名にふさわしい非常に緊張感のある投げ合いになってますね。いかがでしょう。まあ、そうですね、本当に緊張感漂っている中の投球で、まあ、いいところが存分に出てますよね。そうですよね。非常にファンとしても緊張感を感じます。変化球に思わずバットが出ました。ここはあっという間に追い込んでいます。ここは見送ります。ボールになります。打ちました。これはどうだ。ライト掴んでワンアウト。バッターは4番キラ。今日はまだヒットがありません。マウンドの先発ピッチャー宇都宮。鋭い速球でコーナーを攻めます。これは手が出ないか。ストライクを取ります。すぐに追い込みました。ワンアウトから先制のランナーが出ていきます。今のバッティングご覧いただきましょう。いや、ここはね、うまくバットが出ましたね。いいバッティングでしたね。バッターは5番松山。今日はまだヒットがありません。マウンドは先発ピッチャー宇都宮。甘いコースでしたが見送っていきます。これで結局追い込まれました。
これは変化球。打ちました。二塁送球、二塁アウト。ツーアウトランナー一塁と変わります。ここでランナーが変わります。ここは盗塁も考えられます。初球空振りです。内へのスライダーはボールになります。スライダーで攻めてきます。ワンボールツーストライクです。ファーストランナースタート、キャッチャー送球してセーフ、盗塁成功。見事に盗塁を決めた場面です。打った、弾き返した打球は右中間へ。これはどうだ、ワンバウンドヒットになりました。セカンドランナーホームイン。カープ1点を先制しました。1対0。リプレイでご覧いただきましょう。ゲームはすでに終盤、ようやく先制点を奪いました。ここでランナーが変わります。西さん、ここは走らせてきますかね。まあ、当然ね、ノーマークにはできませんよね。これは見送ってボール。叩きするバッティング、高いバウンド、ショート前に来る、セカンドフォースアウト、スリーアウトになりました。この回カープ先制点を取っています。7回の表終わって1対0、カープ先制です。7回の裏に入ります。ラッキーセブン、ジャイアンツの攻撃です。打席には2番バッター亀井、今日はまだヒットがありません。初球いいところに決まりました。決まった、外いっぱい、ストライクを先行させていきます。追い込みました。高めのボール切りました、ファールボールです。これは見送ってボール。打ちました。これもファウル。空振り三振。
まず一つアウトを取りました。バッターは3番坂本。先ほどは三振でした。マウンドの先発ピッチャー前田。まずは見送ります。ワンボール。低めストライクになります。これは見送ってボール。打ちました。ここもファウルです。ボール。高めの変化球は見送ります。これでフルカウント。外れてフォアボール。ワンアウトから同点のランナーを出していきます。打席には4番バッター阿部。先ほどの打席は三振に倒れました。ここは盗塁も考えられます。打ちました。セカンド送球。セカンドフォースアウト。一塁転送はアウト。ダブルプレー。リプレイでご覧いただきましょう。一気にスリーアウトチェンジになりました。この回ランナー出ましたが結局3人で攻撃を終えています。7回終わって1対0、ジャイアンツ無得点です。お、ここで監督動きました。代打を送るようです。バッター相澤。西さん、この場面いかがご覧になりますか。まあそうですね、まあ、ここはね結果を出してもらいたいですね。まず変化球決まってワンストライク。ダブリいいテンポで追い込んでますよね。簡単に追い込んでいます。打ちました。一塁送球アウト。ワンアウトです。バッターボックスは9番前田。まずはワンアウトにしています。微妙なところを攻めてきます。ストライクです。落とした。これは空振りです。ここはあっという間に追い込んでいます。
これは見送ってボール。この球は外れました。空振り三振、ツーアウトになっています。バッターボックス広瀬。マウンドは先発ピッチャー宇津美。渾身の一球、低め。フォークボールで誘ってきたんですが、バッター動きません。打ちました。これはどうだ。ワンバウンドヒットになりました。一塁蹴って二塁に向かう、ツーベースヒット。ツーアウトからランナー出ました。カープです。ツーアウトランナー二塁、うまく持っていきました。非常に速い打球でした。ここでランナーが変わります。追加点のチャンスを迎えています。カープ、まず初球しっかりと見極めました。外低めの球、外の低め、ワンボールツーストライクと追い込んでいます。さあどのように料理していくか。打ちました。低い当たり掴んでスリーアウト。無失点でなんとか追加点を阻止しました。追加点とはなりませんでした。ランナー出ましたがカープ得点はありませんでした。8回の表終わって1対0カープ無得点です。8回の裏、追いかけるジャイアンツの攻撃になります。打席には5番バッター村田。今日はまだヒットがありません。これは外れています。低めの変化球、きっちりと見極めましたがボールです。次が80球目になります。インサイド落ちました。アウト、ワンアウトです。打順は6番ロペス。今日はまだヒットがありません。まずはワンアウトを取っています。
った。これはどうだ。うまく滑り込んで取った。いいプレーが出ました。ご覧のように非常にいいプレーになりました。ファインプレー。バッターボックスには7番ボーカー。先ほどは三振でした。2アウトランナーありません。初球いいところに決まりました。見送ってストライクです。すぐに追い込みました。打ちました。一塁アウト、スリーアウトです。三者凡退に終わっています。反撃したいジャイアンツでしたが、ここは三者凡退無得点です。8回終わって1対0、ジャイアンツ無得点です。試合は最終回まで来ました。カープ打順よくこの回はクリーンアップから始まります。打順は3番丸。小宮山さん、ここまでの投球ですが、エースの意地というのがひしひしと伝わってきますね。そうですね、もう本当に意地というのが感じられるマウンドですから、見ていて本当に頼もしいですね。そんな確かに気迫のこもったピッチング、期待かかりますね。次が100球目になります。外へのスライダー、ここは見極めています。ファースト取って自らベースを踏んでいます。ピッチャー苦しくなってきました。なんとか落ち着きを取り戻したい。打順は4番キラ。先ほどはヒットを放っています。まずは先頭バッターを打ち取っています。初球ボール。高め際どい球。ワンボールツーストライクと追い込んでいます。空振り三振、ツーアウトになっています。打順は5番赤松。西さん、俊足のバッターを迎えました。そうですね、まあ、足を、ね、警戒して守った方がいいですね。球威はありましたがボールです。低めの変化球、きっちりと見極めましたがボールです。
見逃せばボールでしょうか。しかしバットが回りました。低め、絶妙のコースに決めてきます。2ストライクと追い込んでいます。三振。この回結局3人で攻撃を終えています。三者凡退に終わっています。9回の表終わって1対0カープ無得点です。9回の裏最終回ジャイアンツの攻撃、バッターボックス寺内。今日はストレートが伸びてきます。この球は、外れました。変化球ですが空振りです。ワンボールツーストライクです。打ちました。掘ってワンアウトです。小宮山さん、今のプレーご覧になっていかがですか。これはさすがと言っていいんじゃないですか。ご覧いただきましょう。見事な守備を見せてくれました。ファインプレー。ここで代打です。バッター高橋。西さん、この場面いかがご覧になりますか。まあここはね、しっかり守りたいですよ。マウンドの先発ピッチャー前田。打ちました。アウト、ツーアウト。バッターは1番長野。今日はまだヒットがありません。あと1点が届くかどうか、この打席で全てが決まります。初球変化球がいいところに決まりました。この球は外れました。3球目打ちました。一気にセンターへ。2アウトながら同点のランナーが出ます。リプレイでご覧いただきましょう。2番バッター亀井、先ほどの打席は三振に倒れました。同点のランナーが出ました。ジャイアンツです。初球空振りです。
外、これは際どいが外れている。甘い球をあっさりと見逃しました。この球は、外れました。これでフルカウント、ランナーは自動的にスタートを切ります。まあもう腕をしっかり振って勝負するしかないでしょうね。空振り三振、試合終了。カープが僅差で勝利を収めました。素晴らしい投手戦をものにしました。西さん、敵地での開幕戦見事勝利で飾ってくれました。敵地での1勝ですから、これは非常に大きいと思いますね。本当にそうですね。勝ったカープ、接戦をものにしました。一方のジャイアンツですが、残念ながら敗れてしまいました。ご覧のように今日のゲームはカープが見事勝利を収めています。今日の解説は小宮山悟さん、西俊久さんのお二人でした。どうもありがとうございました。ありがとうございました。この辺りで東京ドームから失礼いたします。